はい、皆さんこんにちは。レガテドリブル塾のしょうちゃんです。今日はエラシコの創始者セルジオ越後さんが使っていたエラシコテクニックを紹介していきたいと思います。皆さんの中には初めて知った選手も多いかと思いますが、あのエラシコのテクニック、ロナウジーニョ選手がよく使ってるイメージがありますが、実はそのエラシコを発案した選手っていうのが、あのサッカー界で有名な辛口解説者のセルジオ越後さんなんですよ。セルジオさんは元サッカー選手で、18歳の時にブラジルのコリンチャンスで選手として活躍していました。でその時に同じチームのブラジル代表リベリーノ選手もエラシコを得意としていて、エラシコといえばリベリーノ選手のテクニックだってなっていたんですが、リベリーノ選手が記者のインタビューの中で、このエラシコのテクニックはどうやって考えたんですかっていう質問をされた時に、いや実はあれは友人の日系ブラジル人のセルジオ越後から習ったんだっていう風に言ってました。でこれはセルジオ越後さんがコリンチャンスでのテストマッチで相手ディフェンダーをピッチの外に出すぐらい衝撃的な驚きの技だったとリベリーノ選手は言っていて、それをどうやってやったんだ、そこで初めてエラシコを教わったっていう風に言ってました。それで皆さんが思い浮かべるエラシコって、アウトとイン、ロナウジーニョ選手がやるようなアウトで外、インで中っていうような1、2のタッチっていうのをイメージする選手が多いと思うんですが、セルジオ越後さんのエラシコっていうのはインのタッチでのエラシコになります。足のインサイドの2回のタッチで角度をつけてかわすっていうインエラシコのようなテクニックです。で今日はセルジオ越後さんが選手時代に使ってたエラシコを解説していきたいと思います。まずやり方としては、冒頭でも話した通りアウトインのタッチではなくインの2回のタッチでフェイントをかけます。インサイドでも最初のファーストタッチはインサイドをつま先より真ん中、かかとより、この3つに分けたとして説明すると、最初のファーストタッチはかかとよりのインサイドで触ります。最初のタッチは軽く触ってボールを弾くっていうよりは押し出すような引っ張るような感じで軽く触れます。そこから素早く足首のひねりでインサイドの3分割した前のつま先の方、ここで強くボールを弾く、かかと側のインサイドで軽く引っ張るように押し出して、その後にすぐ角度を変えるようにしてつま先で弾くっていうのがこのテクニックのやり方になります。ポイントはファーストタッチは小さく軽く、ツータッチ目で大きく強く弾くっていうのがここでのポイントになります。このテクニックの使える状況としては、スピードに乗ったドリブルで仕掛けるっていうよりは止まった1対1ゼロスピードで使うっていうのが最も効果的なテクニックになります。このテクニックでもう一つ重要なポイントがあって、それはエラシコの後の次の動き出しになります。ここで引っ張るように押し出しつつ、つま先で弾いてボールを移動させたとしても、自分の体がそこについていかなければルーズボールになってしまって相手ディフェンスに取られるリスクが出てきます。なので意識してほしいポイントとしては、ここで 1,2 で弾いたこの足が最初のスタートの1歩目になるような意識を持ってやってみてください。コツとしては前に重心移動しながらエラシコをすると、そのままスピードに乗った状態で体重移動ができるので、うまく初めの一歩目のスタートを切ることができます。ぜひこのポイントを押さえてセルジオ越後さんのエラシコをチャレンジしてみてください。はい、いかがだったでしょうか。今回はセルジオ越後さんが現役時代に使っていたエラシコテクニックを解説させていただきました。セルジオ越後さんの選手時代を調べるにあたって、ものすごくテクニックのある選手だっていうことを知ることができました。またセルジオ越後さんは日本のサッカー界に大きく貢献した中の一人でもあり、全国各地を回ってサッカーイベントやサッカー教室なども開いており、今の日本のサッカーがあるのはセルジオ越後さんの貢献もかなり大きなものだと思います。皆さんも今日この動画を見て、セルジオ越後さんが現役時代どんな選手だったのか興味がある選手はぜひ調べてみてください。今回の動画はこれで以上になります。この動画が面白い、役に立ったと思っていただけたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。 See you next time.